あなたの思い出の歌、懐かしの歌にはどんな歌がありますか？歌はあなたにとって人生の応援歌でしょうか？それとも甘酸っぱくほろ苦い恋の思い出でしょうか？越し方を振り返れば、引きこもごもの折々に聞いた歌、歌った歌は色褪せることなく今もあなたの心の中に生き続けていることでしょう。そんな思い出の歌、懐かしの歌を聴けば、あの日あの頃のあなたの思い出が蘇ってきます。まさに歌は思い出連れてくるなのです。遠くと歌で綴る歌謡ダイヤル797、人に歌あり歴史あり、どうぞお付き合いください。FM 宜野湾お聞きの皆さん、こんにちは。9月の13日木曜日午後2時を回ったところです。さあ今日はですね、皆さん、もう私今心臓ドキドキしているんですが、ゲストにお迎えした方がとにかく大きな方で、ビビっておりますが、60年優に超える音楽家活動を続けておられる奥平淳先生と娘の陽子さん、お二人をスタジオにお招きをしております。先生こんにちは。あんじゃ。はい、こんにちは、お願いします。お忙しいところ本当今日はおいでくださいました。ありがとうございます。よろしくお願いします。もう先生のボリュームがねこんなにあって、これ1時間なんで、1時間でもう先生のことを紹介するなんてのはもう非常にこれはもう不尊なことじゃないかびっくりしているんですけどね、どうぞ今日はお手柔らかによろしくお願いします。娘の陽子さんも一つよろしくお願いしますね。はい、よろしくお願いします。はい、先生まず今度、9月の15日の来たる、土曜日ですね、パレット市民劇場で奥平淳陽子の世界というイベントを開催されるんですね。インターネットでご覧になっている方はこのチラシポスターをご覧になれると思いますが、ごめんなさい、娘さんと一緒にこうコンサートするというのは初めてですか？いえいえ。あ、そうですか。もう40年ぐらい前から。ああ、そうですか。そうですか、そうですか。こっちが一番最初に僕と一緒にやった時はこのピアノ やってですね、20歳の時です。ああ、そうですか。陽子さん年は言いませんが私も言いませんが多分30回ぐらいはやったかなと思います。そんなにですか。はい、いや私この、新聞の記事を見ましてね、初めてかなと思ってたんですよ。そうじゃないんだ、そうじゃないんだ、はい、30回ぐらいやったということは、それなりに仲がいいということでもありますね、先生ね。 うるさいですうるさいこの曲をやるなとかね、この、はい、あの曲をやれとか、ね、陽子さんの方にプロデュースされてるわけですね。もうそうですね、大体もう任せてるんです。そうですか。企画は僕がやって、あと仲間は全部こっちがやってる。骨抜きにされてな皮だけでそうですか。この一応
告知しましょうね。近日が今申し上げたように9月の15日の土曜日です。会場が午後6時、開演が6時30分からですね。入場料金が2000円です。そして場所は今さっき申し上げたように雲寺のパネット市民劇場ですね。これは参道公演が、大正元の金星流沖縄、それから沖縄県民謡研究会、これは中本興信先生のところですね。そうです、はい、民が踊ると書いてね、はい、民謡、はい、研究会、それから、沖縄タイムス、琉球新報社、お問い合わせの電話番号を申し上げますから、どうぞ皆さんメモってくださいね。098-939-5826 番、もう一度言いますよ。098-939-5826 番、携帯も申し上げておきましょう。090-6861-0670、もう一度言いましょう。090-6861-0670です。そして招待券も準備されておりますんで、どうぞメモを取りながら今日はお聞きいただければと思います。よろしくお願いします。プログラムの紹介しましょうかね。陽子さんからやってもらいましょうかね。はい、はい、ですね、今回はカチンバっていう、まあ、県内外国内外で活躍しているカチンバの主要メンバー4名、カチンバクワトロの4名が今度、はい、出て一緒にジョイントをやります、はい、このカチンバのリーダーである太郎とは、生太郎さんとは、太郎さん、はい、はい、その彼が本当に幼稚園生とかその小さい頃からの知り合いで、家族ぐるみでずっと付き合っていまして、ほうほうほう、はい、今回まあ、太郎さん の、まあ、の要望でもぜひ奥平淳とだから一緒にやってみたいっていう希望もずっと夢を持ってたということもあり、ええ、でちょうど私の父とも話したら、太郎がこういうふうに言ってるけど一緒にやろうかって言ったら、じゃあぜひやろうということで、このカチンバのメンバーと一緒に今回は、はい、今までもとは全く違った形で、ええ、奥平淳のオリジナルの曲を皆さんにお届けできるというような、本当に楽しめる、心から本当に楽しめるコンサートのプログラムを作り上げております。はい、はい、どうぞ内容紹介してください。はい、内容はですね、はい、まずはオリジナルということで、奥平淳、まあ、歌もあるんですけど、作詞作曲のオリジナルを、はい、中心で全部やりまして、はい、もちろん大正ごとも出るんですが、それも奥平淳の作曲とか、はい、で民謡協会の中本先生が作詞で、ええ、奥平淳が作曲とか、はい、そういった感じで、まずは淳先生とカチンバの太郎の2人だけのとかで、あとは淳先生と私、娘陽子と太郎3名で、そしてそのカチンバのメンバーと私と淳先生の2台のピアノで、はい、ということで、はい、ジョイントで内容はプログラムは組まれております。はい、はい、で 曲もまた淳先生の代表的な曲である、ええ、アルカナル墓場をスタートに、いろんな曲を皆さんにお届けできますので、ぜひお聞きしてもらいたいと思っております。会場の雰囲気が見えるような感じになってきましたね、先生。そうですね、素晴らしいですね。そのカチンバは、僕は、まあ、直接会ったことないんですが、幅広く活動されているようですね。はい、そうですね、まあ、大したもんですね。うん、さあ、そうしますと、その今紹介があった「はるかなる墓場」ですか、はい、この曲からまずお聴きいただきましょうか ね、 うね、先生ね、はい、中本さんお願いしましょう、どうぞ。
遥かなる墓場、まずお聴きいただきました。先生、いやー、これお作りになった時のお話ちょっと聞かせてくれませんか。やっぱり墓場というのは離れてる、はい、景色であり、人であり、人で、はい、それは遥かなる墓場で憧れですよね、はい、でそれをやっぱりイメージして、例えば海の彼方とか、山の上とかね、そういったものを、まさに今スタジオの外の方にね、目をやりますと真っ青な海が、まあ、広がっているわけ。陽子さんがくしくも今おっしゃったんですがね。あ、そうですか。はい、海を見ながらのこの演奏素晴らしいですね。ありがとうございます。いや、ありがとうございました。火曜ダイヤル797、人に歌あり歴史あり。今日は音楽生活、音楽作家としての60年を超えるような素晴らしい活躍をされております奥平淳先生と、そして娘さんの陽子さんお二人を ゲストにお迎えしてお届けをしております。いや先生、このピアノの音いいですね。もちろん先生が演奏してるわけですよね。はい、そうですね。私陽子さんかと思ったんですが、ごめんなさいね。いや、なんか心にこう響いてくるような音色ですね。いや、さあ、もうお話は見出し程度の話にしかなりませんが6曲ほど準備をしておりますんで、次の曲いきましょうかね。中本さん、水晶の首飾り、陽子さん、これどういった曲ですか。ですね、はい、水晶の首飾りって、まあ、父がどういうふうに作ったかっていう、まあ、エピソードはあるんですが、あのコンサートを重ねるたびに、淳先生のテーマソングは遥かなる墓場っていうのは、なんか、あの観客の皆様でそういうふうに定着して、はい、なるほど。で気づいた時にこの水晶の首飾りっていうのが私のまたテーマソングじゃないんですけど、はい、どういうふうに撮ったのか皆さんがそういうふうにおっしゃってて、はあはあ、それで私の方が、例えば私がソロで弾く時とか、まあ、その水晶の首飾りをオープニングとして私が使って弾かせてもらってる曲なんですけど。なるほど、はい、お客さんからこういうふうに壊れるというのは、先生これ素晴らしいことじゃありませんか。うん、それを弾くのが当たり前みたいに、はあ、でも決めてます。なるほどね。で弾かない場合どうしてあれやるんか。はいはいはい。いや、さあ中本さん、それじゃあその水晶の首飾りお聴きいただきましょう。どうぞ。
先生、まあどれもこれも今2曲聴かせてもらったんですが、素晴らしい心洗われるようなこの響きなんですが、もう作詞作曲どれくらい先生はされましたかね。2000曲ぐらい。2000曲。うわー、そうですか、はい、いやーでね、先生のメッセージに、人生の時の流れの中で思いと感動と喜びの出会いを共に歩み助けてくれた人たちに心から感謝の意を申し上げたいという冒頭の言葉があるんですが、先生の生い立ちというんでしょう、まあ越し方を振り返られて、ちょっと先生の履歴書を教えていただけませんかね。お生まれになったのは伊江島。はい、私てっきり宮古かと思ってた。おととし、はい、僕を子守りしたおばあちゃんがずっといてね、はい、そのおばあちゃんから僕の赤ちゃんの子供の頃の話よく聞いてました、はい、そうですか。伊江島でお生まれになってさあ、お父様がなんか巡査、昔警察官だったということで、まああちこちに赴任をされるわけですね。 それで八重山行ったり宮古行ったりされたわけ、そういうことじゃないかな。なるほどね。で音楽を志して音楽をやろうというふうに、決めたというんでしょうか。それいつ頃のこと。教員時代です。教員時代、それ教員はどこでされてました。与那国入りを持って、はい、で与那国も2カ所行って、小学校と中学校と行って、はあはあ、さあで先生をやってる時に、先生してる時に音楽活動をやりたいという、これは僕の人生じゃないって。教員は、はあ、俺の人生はもっと別にあるんだ。いや、やっぱりそれが音楽なんだと。で映画音楽をやるつもりでね。映画音楽、はい、はあ、でその映画音楽のタイトルに僕の名前を入れようっていう気持ちがあって、教員辞めて、はい、沖縄へ来て、はい、そしたらもう音楽のレベルがプロと全然違う。はいはいはい。でもそれでバンドボーイやって楽器運びしたり、はい、あの靴の順あの順あ番号したり、ね、ええ、靴、はい、番号のね、靴の番号で、その風にして、はい、やってる間にあの演奏してるのあちこちクラブバンド回りますよね、ええ、その時大体同じ曲をやってるんですよ、はあはあ、でそれをもう全部自分で財布して、はい、あの財布はできたんです。ああ、なるほど。曲を書くように書くの聞いて、うん、でそれでも自分のものにして、はい、そしたらあの金村監修、沢村俊之来て、沢村さん、はい、その人が君あのオルガンが弾けるんで、僕はピアノ弾いたことなかったんですよ。ほうほう。ピアノあのオルガンが弾けるんだったらアコーディオン弾けるだろうって言って、はいはい、で僕またアコーディオンの音が好きだったから、とこれをやってて、あとのど自慢の伴奏までやった。そうですか。そしてまあいろんな方々のお名前がここに出ておりますが、その沢村俊之さん、はい、で琉球民謡の合唱曲に、主査とチャンスをくれた恩師のアダニア長谷長谷先生、こういった方々出てきます。この先生はラジオの番組で横笛でね、はい、民謡をあの岡間勲っていう先生とラジオ沖縄でずっと番組持っていたんですよ。ああそうですか、うん、そうですか。でその他にもね、金村寛俊先生とか出てきますね、はい、お名前が、はい、山城静雄さん、これ OTV のディレクターの方。そうです。先生あの人と人との出会いというのはやっぱりその人の運命をこう決定づける場合もよくありますよね。そうですね。特に音楽関係なんかそうだと思うんですが、こういった周りの人々に巡り会えたことが先生の音楽この活動に対する意欲をより一層高めたと言ってもいいでしょう。そうですね。広がって、はい、広げてね、はい、そうですか。さあもう30分なろうとしてますけど、本当にねもう先生の紹介するこれ、もう10時間とも足りないぐらいなんですが、さあ、次の曲いきましょうか。中本さん、はい、はい、さすらいの歌、歌はあのソングじゃなくてポエムですね。さすらいのポエム歌、はい、その曲をお聴きいただきましょう。どうぞ。
違う。ちょっとマイク上げます、ね。ちょっと曲が違うよ。陽子さんどうぞ。曲が違うようです、ね。さすらいの歌ではあるんですけど、今の音楽はちょっと違うかなって思うんですが。そう。さすらいの歌。違うのかな。うん、どんな？トラック6を流してる。トラックの6。あ、じゃあトラックが違ってるかもしれないですね。はい、はいはい、すいません。どうしましょう。じゃあ他の曲行きましょう。はい、他の曲。沖縄セレナーデ行きましょうかね。沖縄セレナーデ。これは沖縄セレナーデというと陽子さん、どういった曲ですか。これも父が作った曲なので、はい、父かな。なるほど。はい、あの私にとってはすごく自分で何かをあった時落ち着きたいという時に聴く父の曲の一つではあります、はい、この曲、はい。さあ陽子さん、まあ淳先生は、お父さんであり、はい、師でありますね、先生でありますね、はい、そしてライバルです。ライバルでありますね。ライバルです。どういう意味でのその、まあ、どういうことでしょうか。そのライバルというのはどういった、あのやっぱりあの一緒に演奏してて、2台のピアノでいつもやるんですけど、はい、なんかあの負けたくないっていうやっぱり気持ちが出てくるんですよ、はい、お父さんを超えたいと。あのですね、超えることはできないです。できないでしょうね。もうできないです、はいはい、ただあのどっちがどういうふうにどっちが弾いてたかって分からなかったよって言われるのが一番逆に嬉しくて、なるほどなるほど、うん、やっぱりあれはあの純先生だね、あれは陽子さんだねって言われるのが悔しい思いが、なるほど、妙に自分で悔しくて、あのとにかくあの父には負けないように、ましてあの男性なんで、はい、私もなんか負けずに負けずにって言ったらおかしいんですけど、あの要するあの父の足を引っ張らないようにと、はい、いうことで演奏は一緒にし て, みま、ええ、してるんです。タッチもだんだん似てきてDNA しっかり受け継いでるんじゃないですか。はい、だから手のこの動きとか、曲終わった時の手を下ろす瞬間が全く一緒っていうことで、はいはい、ほうほう、それは別に意識してるわけではないんですけど、これよく言われるな、はい、なんかそうですか、はい、肩を上げる時とかこうまさに鏡を見ているような感じになるわけですね。嫌なんですけどそういうわけで本当に嫌なんですけど、でも最近からは、はい、まあ、あの逆に感謝です。本当に音楽をやってて、はい、父の曲が弾けてということで、はい、すごく感謝はしてます。そうですね、はい、いや、いいかな、はい、それじゃあその、沖縄セレナーデですね、はい、お聴きいただきましょう。どうぞ。
先生、沖縄セレナーデ、どんなお気持ちでこの曲できましたかね。これはあの沖縄琉球音階を使ってるんです。はい、琉球音階を使って、ええ、思いをあの例えば一瞬どうや悲しいという、はいはい、ええ、ああいう感じの雰囲気の曲です。なるほど、まあ、そう言っていただけると凡人の私にも少しは分かるような気がするんですけどね。CM 行きましょうか。はい、お願いします。どうぞ。火曜ダイヤル797、人に歌あり歴史あり。今日は来る15日の土曜日、パレット市民劇場でコンサートを開かれる奥平淳先生と娘さんの陽子さんのお二人をスタジオにお招きをしてお届けをしております。さあ奥平先生、もう後半に入っておりますが、ちょっと時計見ながらドキドキしてるんですけどね、うん、ここでいや本当思わぬ歌に曲に今日巡り合うことができてびっくりしてます。それは与那国小唄という歌なんですけどね、はい、いやびっくりしましたね。これはですね、もう50年近くなりましょうかね、本土にいた私の叔父のうちでこの歌を聴いた時に弾かれるように体が動くんですよ。まあ今車椅子ですけど、あの頃ちゃんと歩いてますからね。で説明も長くすると入りませんから先生行きましょうね。これはお父様が作られた歌なんですか。僕の父が与那国で、ええ、あの駐在してる時に、ええええ、そこの青年団たちに、はい、これを作ってあの 歌わして、はい、でなんか岩遊びなんていうかな、そういったものを防止するっていうかな、はい、でそういうあれで作ったよって言って、いやそのお父様のお名前が奥平宝秀さんですね、はい、波にぽっかり浮く与那国は島は良い島無人の宝庫と歌うんですね、はい、さあお聴きいただきましょう。非常にノリのいい曲です。素晴らしい曲です。お聴きいただきましょう。どうぞ。曲がちょっと違いました。さあ、与那国小唄です。とってもいい曲です。お聴きいただきましょう。どうぞ。踊りたくなるような曲ですね。いやー、お聴きいただきましょう。与那国小唄です。どうぞ。
いや先生がお歌いになってんですね。そうです。いやなかなかのもんですね。ガラガラ声で。いやいや、まあ魅力あるんじゃないですかそれに。もう本当にね50年ぐらいになりますかね、山口のおじのうちでこれ聞いて、本当にこんないい歌があったのかって言ってね、あのこれ LP のレコードで聞いたんですよ。いや先生今日は本当ありがとう、まあ、個人的な話で申し訳ないんですがありがとうございました。さあ、あと1曲、いよいよその黒潮の闘魂なんですが、先生この歌はですね、宮古教諭連合会の事務局長金城栄光先生、森島明秀先生の下でやっていたんですが、その時に宮古の芸能ゆうべとにやった時にこの久松豪遊詩を踊ったんですよ。久松の婦人会だと思ってましたが、この5人の有志の孫さんですか、孫さんです。いやこれ紹介してる時間あるかな、ありますね、大丈夫ですね。柿の花、これ善ですか吉ですか、善善ですね。柿の花善さん、柿の花清さん、与那覇松さんね、それから与那覇鎌さんで、区外の方からの与那覇鎌という人が、これ同姓同名の方ですね。そうです。あのね、与那覇鎌、はい、鎌、この人の奥さん、この歌ができた時にコロンビアの人と一緒にキャンペーンで久松に行ったんですよ、はい、その時このおばあちゃん生きてました。ああそうですか。そしてね、この人がもういい具装 のお土産ができたって言って、92歳で、で場がもう見ちゃって踊ってみせよ、踊ってみせろ、やってる時に親から塾からこの黒潮の闘魂が流れて、偶然にしてもね、すごい偶然ですね。そうです。だからみんなその時みんな静かになってですよ。ああそうですか。まあ、これは那智民会館で聞いた時、僕もその鳥屋だったって今司会を担当していてですね、鳥屋だった思い出があります。これは1905年と言いますから、これ明治でいうと38年ですね、うん、ロシア海軍のバルチック艦隊が北上する、宮古島をこう北上するわけですね。で宮古の人はそれを見たかと思っていましたが、奥浜牛さんでいいんですが、牛、これ那覇の船乗りは遭遇したというんでしょ。でそのバルチック艦隊の方はその青年を見てるけれども、あの大漁旗、竜のドラゴンの大漁旗を掲げて、で髪がバサバサして長い髪だから中国人だと思ったんだそうですね。それで捕まえなかったと、まあ、それが幸いして結局宮古の張水港、まあ、今の平港に着くわけですね。で大騒ぎになって、さあどうするかということ、宮古に通信施設がなかったんですね。で通信施設のある八重山まで屈強のその5人の方々、今紹介しました松原柿の花善さん、与那覇松さん、柿の花清さん、与那覇鎌さん、与那覇鎌さん、この5人を選んで送り出したんですね。みんなね嫌がったんですよ、はい、だから兄弟と親戚です。なるほどなるほど。いとこ同士で、で奥さんにもね何も告げずに家を出て行ったというエピソードもちょっと何か読んだ覚えがあるんですね。さあその方々が15時間170キロ離れた石垣に向かって漕ぎ出すわけですね。そして、イバルマに到着したという話を聞いたような覚えがありますが、イバルマだったんですかね、着いたのは。まあ、あそこであの上陸の地って言ったらね、石碑が立ってますから、はい、そしてそこから、那覇の郵便局に電報を打って、そこからさらに大本営に打電をしたわけですね、うん、で、これ映画にもなったという話聞いたんですが、ああ遅かりし1時間という映画ができたんだというふうな話は、東郷源氏 の映画の中にこれが入ってるんです。なるほど、そのシーンが入ってるわけですね。さあ喋ってると時間がなくなって地域トンボになっちゃいけませんので、その早速ね黒潮の闘魂じっくりとお聞きください。さあ行きましょう、どうぞ。これ波の音ですね先生ね、はい。さあ黒潮の闘魂です。
奥平淳先生が渾身の力を込めて作った最高傑作です。お聴きください。先生、僕が歌ってる、僕が歌ってる。ああ。先生、いやすごい迫力ですね。いや、この声がまた合ってるじゃないですか、この久松ご自身ね。陽子さん、どうですか、聞いていて。はい、一番合ってると思いますね、はい。いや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 、まあ、明治38年ですか、いやのその大本営には打電をした、まあ、しかしすでにその大本営の方ではその1時間前にキャッチしていたということでしたよね。陽子さん、はい、コンサートではこの歌も披露されるんですか。あ、はい、もちろんです。もう皆さんのリクエストもありますし、そうですよね、カチンバと一緒にもうわーってやる、はい、あの2台のピアノと、あとカチンバのメンバー、パーカス、トロンボン、ギター、はい、ベースやっても、はい、めちゃくちゃかっこよく仕上げてますんで。そうですか、はい、楽しみにしてください。いや、見えるようですね、はい、素晴らしいですね、もう一度ご案内しますと、奥平淳陽子の世界というコンサートをカチンバの皆さんも一緒に、コラボで、お届けをします。来たる土曜日ですね、あさっての9月の15日の土曜日、会場が午後6時、
開演が6時30分ですね。入場料金が2000円です。そして、参道公演が大正元の金星流の、金星流、これお母さんなんですね。母ですね。あ、はい、はいはい、大変失礼しました。奥さんであり、陽子さんとっちゃお母さんですね。お名前何さんでしたか、ね、成子さんでした。奥平茂子って言うんですね。あ、ごめんなさい、茂子さん。奥平茂子さんですね。こういった方々、そして、沖縄県民謡研究会、中本光信先生のグループですね。そして、沖縄タイムス、参道が大正ごとの金星流で、沖縄県の民謡研究会、講演が沖縄タイムス社、そして琉球新報社ですね。問い合わせの電話、招待券が 5枚ほど準備されておりますから、そうですね、あのラジオを聞いてきましたと言ってもらえば、まあ、はい、番組聞いたってね、入っちゃってます。あ、須永さんも番組が OKOK、 はい時間が足りなかった。55分だ。エンディングなしで、あ、もう CM もうそれで終わりで終わり、うん、あ、もう番組自体がもう、あ、はい、わかりました。ちょっと今日はありがとうございましたっていうか、あ、もうプログラム上もうできないか。いえいえ、すいません、はい、シエキラになっちゃいました、ね、先生、ごめんなさい。逆にも曲いろいろ紹介してもらって、はいはい、ありがとうございます。あれは合唱団の子だった子でしょ。リオン、リオって言ってあんまやってた。え、なんかあつこ、名前なんだっけ。さあ先生、ありがとうございました。はい、もう本当にありがとうございました。もう本当に見出しも十分できないような状態で。いえいえ。